かわいそうにあのエルフ。五箇条の連中には領主でも手が出せねえんだ。関わらない方がいい。お前のマスターに伝えてほしいことがある。黒い剣士が来ると。それだけだ。それは剣というにはあまりに大きすぎた。大きく分厚く重く、そして大雑把すぎた。それはまさに鉄塊だった。五道が作ったドラゴンを撃ち殺すための剣。ドラゴンがいなけりゃ、持ち上げることができなけりゃ意味のねえ鉄の塊。俺の戦向きじゃねえか。
お前は自分の戦をするんだろ。行かなくっちゃ。一人でも行かなくっちゃ。あいつは鷹の段そのものであるキャスカを放り出した俺には仲間の仇討ちさえ口にする資格はねえ。娘がよだれでも垂らしてろ。嫌いなんだよお前らエルフってやつがさ。弱いからさ、ムカつくんだよ。弱いやつを見ているとひねりつぶしてやりたくなるね。お前はホーリスだ。降伏せよ。交換の主義だ。立ち塞がんなら斬る。さてない、さてない傷がまだ依頼さ。暗さが踊るよ。つまずき、つまずき一人やまだ。やつはここへ来た。黒い木。久しく答えなく